こんにちは、キャラマニアです。今日はセレブレーションホームに家具を置いていきます。1回は全部リビングにします。やっぱりサイドに本を入れます。ソファーの生地を変えるだけで雰囲気も変わって良い感じです。クッキー、ソファーもお洋服も花柄になってしまった。こっちは何度もあってくつろげるリビング。こんな椅子が家にあったらずっとゆらゆらしていたいよね。ケイト、端っこは猫ちゃんの場所。スタンドの前で寝るの気持ちよさそう。こっちの猫ちゃんは遊んでいます。ここはキッチンにします。こんなおしゃれなキッチンにウスターソース合わないね。パンケーキとかの方が可愛いのかもだけど、ピーマンの肉詰めと味噌汁。もっと家具と小物を増やしたいんだけど、欲しいものが多すぎて何から買おうか悩み中。最近シルバニアを買ってない気がする。シルバニアさん最近夢かわなものが多いからね。可愛いんだけど家具を出してほしい。コーヒーとパン、ポットとみかん、下にはキュースなど入れます。猫ちゃんの餌、買い物してきたものたち。赤ちゃんたちはお菓子を見つけて喜んでいます。隣はダイニングルーム。10月なのでハロウィン仕様にします。ハロウィン以外でも家具とか使えそうだけど、結局ハロウィンでしか使ってない。可愛いんだけど他の家具と合わせるのが難しそう。可愛すぎるお洋服、大きなケーキ、ハロウィンコスチュームセット着せてみます。耳出てるのが可愛すぎる。ハロウィンっぽくなった。ここは子供部屋にします。シルバニアの勉強机に地球儀がいつもセットになってるけど、実際に地球儀持っている人って多分少ないよね。布団もお洋服もピンクで可愛い。おもちゃを並べて、
このワンピースを着せてみます。かわいい。他にもお洋服いっぱい欲しくなる。こういうの作れたら良いよね。今からみんなでお出かけ。ここはお風呂、トイレ、洗濯。小物を並べて。ここのお部屋をお風呂にするの好き。ピンクと水色のバランスが可愛くて、私はお風呂っていうイメージ。もちろん他のお部屋にしても可愛いけどね。トイレの後ろにエレベーターってなるよね。エレベーターがある家だけど、エレベーターの存在無視しています。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタン、よろしくお願いします。